はい、皆さん、こんにちは、こんばんは。この北米マフラーを、もうシーズン入ったんで、スクリーミング2に交換したいと思います。これが交換するスクリーミングイーグル2ですね。はい、じゃあ早速外したいと思います。2本のうち、1本に対して、3本ずつ外します。これが1本ですね。これはエキパイとサイレンサーのつなぎですね。それと見えますでしょうか。はい、このステー2本止まってますね。フロント側はこんな感じになってます。じゃあ取り外したいと思います。はい、ステー外れました。
な感じになってますね。疲れた。なかなか外れませんでした。こんな具合ですね。